キープアウト。タイトル回収。ゲームタイトル回収しましたね。っていうことはそろそろラストなのかな？アニメとかでもね、最終話にタイトルを持ってくるってよくあるからね。ああ、登れない。下に行けばいいのか？こっち行って、ああ、これか。ああ、登りまーす。でも仮で設置した建物っぽい雰囲気があるけど。何の作業をしているんだろうね。これなんだこれ。何？何？わかんないわかんない。何の施設？これ中入って大丈夫じゃないよね。止めないとダメなのね。ちょっと待って。奥にいるやつ遊んでね。あいつ仕事してねえぞ。仕事せずに遊んでやがる。まあ、だからこそ安全に行けるってことなのかな？え、これ、どういうこと？これに、違う。あれの中に入、あーららららららー。3D プリンター的なやつ？ 3D プリンターの未来版だね。あ、これでもしかして？あ、違うわ。あいつが転がっていくわけじゃないのね。どういうことだろう。これで、こいつを、やる。ああ。で？あ、なるほど。閉じて、この状態で、これを出して、それを踏み台にして上に行くのか。なるほど。よくできてますね。ただ、これが何なのかよくわかんないけど。よいしょ。あいつが仕事サボっててくれて助かったぜ。これは降りて大丈夫？あ！でも、そうだよね。よく考えたら、途中でさ、箱があったやつって全部この王様のおもちゃだよね。王様を製造しているおもちゃ製、いやでもそれにしては厳重すぎるよな。おもちゃを作っている会社にしてはちょっと厳重すぎる。あ、うわっ、痛い。なんでみんな白目なの？なんで人間みんな白目なんだろう。普通の人はいない。うわー！あ、待って待って。もしかしてさ、この動くおもちゃ？動くおもちゃを作ってるってこと？生きたおもちゃを作っているのがこの施設ってこと？え？これはだからそこ登れなかったんだね。いけるかな？オッケーオッケー。で、あー、そういえば途中にもいたね、このラマみたいなやつ。よいしょ。これはこっちでいいのかな？何かおもちゃに関係する研究をやっている施設ではあるんだろうけど、これいける？あー、これ大丈夫？乗って。ダメだよねー。ジャンプでいける？あ、いけるわ、ギリ。なるほど。端っこだったら大丈夫なのね。そういうことか。え、ちょっと待って。なんか、奥さ、壁に血が。なんか怒ってるぞ、この施設。誰か殺されてる。これなんだ？なんか書いてある？いやー、さすがに読めないな。人間側でもなんか起きているような感じがするけど、そういうわけでもないのか。なになになに？アンドロイド。あ、さっきそういえばなんかクマみたいなやつ殴り殺してたな、このアンドロイドが。アンドロイド製造工場か。アンドロイドを作るのに、この生きたおもちゃをなんか利用してる？そういうこと？なんかありそうな感じがするけど。こっち、あ、登れないな。ん？ちょっと待って。
あー、やっぱりそうなるよね。そして白目なんでみんな白目、そしてみんな坊主なんだけど、白目の坊主ばっかり。あ、乗れた、乗れたわ乗れました、そういうことね。乗れたのはいいけど、何、あ、なるほど、運んでってくれんのか、なるほどね。はい、じゃあ中に潜入できました。鼻歌上機嫌だな。あー、でもジャンプとかできない。あー、待ってろってことか。すんごい上機嫌。これでいけるね。あ、あの魚、あそこにいたやつだ。やっぱりあいつらもなんか違ったよね。だって目が赤いもん。あのカラスとかもそうだよね。あの魚とかカラスとかみんな目が赤いから、あれ全部ここで製造してんのか、なんかそういうことをやっている企業なのか。おや、あ、これか。よいしょ、これであれに見つかんないようにかな。よいしょと。んでもまあ綺麗には見えるけどなでも動いてないからな、やっぱりちょっと不気味感はあるね。光でごまかされてるけど。あ、すごい、ちゃんと奥にも映ってる、映ってるけどさ、なんだろう、この実際の見えてるところでは影が動いてないのにさ、鏡の方では影が動いてるっていう不思議な現象が起きてる。これはダクトかな？ダクトを通って、再び奥に来たけど、あ？あれ磁石みたいなやつかな？ここは何を、うわっと、大丈夫かい？これは？よいしょ。え？あー、なるほど。で、そのままでは無理だから、こっちから何か持ってくる的な感じなのかいなと。あ、いやー、またお前いるのか。これは、やっ！これとこれやりながら、運ぶのかな、もしかして。だって落とせるかな。あ、落とせ、落とせた落とせました。オッケーオッケー。落とせたわ。でも手前のとこなんか行けそうな感じだったのは関係なかったのかな。まあ一回行けるなら。逆にこの後影響すんのかな。あ、上からなんか。これを持ってかないといけないってことか。なるほどね。これをここに置くんだ。オッケーオッケー。で、今度は。ステールアライブって書いてある。誰が書いたんだよ。よし。うわっ！気づかなかった。毎回あいつにやられてんな。うん、でもどうしたらいいんだ？一気に行くしかないってこと？あれ？登れないのか？下に行けってことかな？ここを、下に行く。うん。ビンゴっぽい。で、下に降りちゃっていいのか？いいっぽいな。あっ、ちょっ、え、あ？待って待って。A23 ってなんだ？下にいるのはなんだ？捨てられたアンドロイドたち？しよ、なんだろう。ああ、そうだね。おーおーおーおお、人が泳いどる。これはだから失敗作の、ああ、あの魚もいんな。なになになに？食われたの今。よく気づいたな。
割と四角になってたと思うんだけど。とりあえず下側を行かないといけないのは間違いないよね、あいつがいるんだから。あ、ダメだ。逆に上行ってみる。じゃあアヒルが。でもジャンプこっから上には上がれないよね。あ、ダメそう。ダメだね。ということはあの人間を使うんだな、多分。あの人間をどうにかしてこれにこう、やっぱりそうだ。これに、え、大丈夫これ、大丈夫かこれ。まあでもあの魚がここにくっついてるおもちゃだけをきれいに取りに来るっていうことはないでしょう。うん、そうでしょう。オッケーオッケー。じゃあこの先に行けばいいのかな。あーあ、あら、うーん、これはいけないってことは上か。ああ、泣いてる。おおおおおおお、自動的に、自動的に勝手に。ああ、なんだなんだ、何この施設。なんか優しい音楽が流れてる、癒しの音楽。え、ちょっと待って、あの白目、あれもアンドロイドなんだ。なるほどね、だからみんな同じ顔してたんだ。え、じゃああのなんだっけ、お店の店長もなんか覗いてるやついんな。全部アンドロイドなのか。ちょっと待って、なんかめっちゃこっち見てるけど。で、じゃあ何、ここアンドロイドがアンドロイドを作ってんの。じゃあ人間はいないのかな、この世界。あ、これ踏んだら捕まるやつだよね。え、奥に捕まってんのあれなんだ。実はあれが本当の人間とかだったりすんのかな。闇が深そうな世界観だな。あーあーあああ、時間差、やっ当たるのか。今当たらない位置にいたつもりだったんだけど。ちょっと待ってよ、時間差ね。ちょっと待って、あ、今行っちゃった方が、あーあああ、行っちゃった方が良かったな。ここで、オッケーオッケー、一気に行く一気に行く、オッケー。ここ登るで、ああ、やっちゃった。これまっすぐ行くと、ああ壁なのかね。はいはいはい、じゃあこっちに行くしかないと。で、これは一旦ここに降りて、でこっからジャンプ、届いたね。え、だから、え、これ下、あー、なるほどね。オッケーオッケー。あー、アンドロイドの製造ラインみたいなところに来たね。なるほどな、だんだん見えてきた感じがするけど、めっちゃたくさんいる。でもじゃあ誰が作ってんだよって話だけどね、その一番最初のアンドロイド。あ、でもおもちゃも並んでる。あ、なんだっけ、動いてた猿とかもいるね。おもちゃも作りつつアンドロイドも的な。やばくない、大丈夫、大丈夫かい、大丈夫かい。あれに当たったら死ぬからね。おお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 、いろんなおもちゃがあるけど、あっ、大丈夫か。これこっち行けそう。行けないわ。あ、またいるやん。ちょっと待って、猿いるやん。なんでいるの、なんでいるんだい、あの猿。久しぶりの登場。あぶねあぶね、危うく心臓を止めさせられるとこだった。あいつが一番びっくりしたからね。
他もまあびっくりするところは確かにあるっちゃあるけど、ぶっちゃけあの猿のところが一番びっくりした。ちょっと待ってくださいよ。ダメだわ。今どうなった？ごめん、全然隠れててよく見えなかったね。ごめん、ちょっともう一回やられていい？今どんな感じでやられたのかちょっとよくわかんなかった。向こうから全力疾走してくるので、これどうなった？拾われてるね。すかさず。すごい速さで拾われてるわ。蹴り飛ばされてたわけじゃないんだな。じゃあこれはもう一気に行っちゃった方がいいってことかな。いや、間に合わない、間に合わないな。っていうことはさっきの足のところに隠れる感じか。ここで、ここに隠れる。どうよ。ダメじゃん。どうしたらいいんだろう。ここでこう。ダメだわ。そんな簡単 に抜けさせてくれないわ。今度は最速で行こう。引っかかんないで最速で抜けるように。あー、蹴られた。なるほど。おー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 、吸い込まれた。え、何あのエネルギー体。何何なんだここ、なんだ。ああ、あのカラスいる。え、なになになに。ああ、落ちる落ちる。掴む。あ、あの自分が、自分の分身がぶら下がってる。なんだここ、下の赤いのはなんだ。え、なに、なんかどんどん動いてんな。あの青いのとかなんだなんだ、何が起こってんだ。とりあえず登る。で、こんなに登ってもしょうがない。え、どっちに行けばいいのこれ。右に、いや行くとこなんかねえよな。ゴミ捨て場っぽいな、やっぱり。あー、今のとこか。はいはいはい、3番目のところでなんか乗る台みたいなのがあったね。よし。で、こっからどうすんだ。あー、あのおもちゃの箱が来たタイミングか。そのタイミングで乗らないと届かないんだな。ここだ。オッケー。どうよどうよ、これよこれ。で、とりあえず行けばいいのか。あのエネルギー体何なんだ。おっと、ちょっと待って、危ない。危ない危ない危ない。おっ、登ってっていいのかなこれは。ここは左かな、左っぽいね。振り子を使って、あんまり触れないんだよな。よいしょ、登ります。なんで包丁が刺さってんのそんなとこに。やっぱりあのエネルギー体のところに近づいてってるよ。あー、カラスが、カラスが、カラスたちが。待って待って、邪魔をするな。あ、下でいいのか。何、あー、捕まっちゃった。これはアウト。あー、イベントでした。イベントでした。あー、でも手が、手がちょっと待って、これタイミングよくいかないといけないやつね。あー、向こうにも手が、うやっつ、マジかよ。なんかすげえ音がバグってるみたいな感じになってるのは、このアンドロイドたちがバグってるのかな。やっつ、危ない。またパー、ダメだ。え、むずくないここ。ああ、もうこんなの勢いじゃ、勢い、勢いで一気に、ああ、ああ、このタイミング、このタイミングで一気に行くしかない。あっつ、たたっぺ、一体止まってからの、これ一気に、ああ、よし、やっといった。うわー、もう死にたくない、もう死にたくないです。やっ、あー、やっといけた。めっちゃ死んだ、めっちゃ死んだ。すっげー死んだ。やっといけた。あー、死にたくない。できれば途中セーブ入っててほしい。よし。あー、多分多分大丈夫だよね。
いやーマジで数十回死んださっきのところで全然いけなかった。よかったー。これは上じゃないな、これ隣か。オッケー、いやあーよかった、抜けたトッカーだ。ふう、また何十回も死ぬことになったら最悪だったわ。ここも勢いでいっちゃう感じの方がいいのかな。ここ隠れる、出ていく、行く、オッケー。こうだね。あ、ちょっと待って、どこが乗れるとこなのかわからん。ここかな、こっちでいいんだろうね。オッケーオッケー。ふう、やっぱりあの、あーなんだ、あ、なんか顔か、あのこのバグってるみたいな感じのやつは全部あれか。なになに、何がどうなってんの。何このエネルギー、あ、吸い込まれた。ゲームオーバー。やられちゃったけど、でもなんか下半身だけ動いてる。え、何、どういうこと。え、あ、なんか顔が、あ、なんか動いた動いた。乗っ取ったってこと、もしかして。今まではあのアンドロイドみたいなやつがあの試練体みたいなやつの本体だったんだけど、その試練体みたいなやつがこの王様の中というか試練体で乗っ取ったってことなのかな。あ、王様がいる。あ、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 立場が逆になってる。なるほど、今まではその人間たちに利用されるというか、そういう風にされる立場だったのが、あのよくわからない力を手に入れたことによって立場が逆転したと。でどんどんそのね、人間たちを飼ってってるっていうことなのかな。ちょっとわかんないけど、これなんだろう、ゲームをロードすると続いをするがちょっとよくわかんないけど、これ何が違うんだ。ゲームをロードする、でも終わったよね。あー、でもこれは続きになるだけか。じゃあゲームをロードするはなんだ。あ、保存ゲームリスト。なるほどね。各チャプターごとに一応セーブされてるってことなんだ。で、好きなところから始められますよっていう。まあセーブって言ってるけど、まあチャプターだよね。言ってしまえば。本気ですか？本気ですかって何？本気ですかって何ですか？いや、始めません、始めません。はい、ということで。あれでもエピローグってあるのが選択できないんだけど、これなんでエピローグ選択できないんだろう。エピローグなんかエンディング分岐でもあんのかな。ちょっと軽く調べてみますね。はい、ちょっと調べてきたんですけども、まあ、結論的にはちょっとよくわからないですね。これの解放条件ももちろんわからないですし、このエピローグを見てるっていう方もちょっと探した限りでは見つけることができませんでした。でもおそらくエピローグって書いてあるんで、あのエンディングの映像が見れるっていうだけなような気はするんですけどね。はい、ということで、まあ、結構ね、考察が必要な内容でしたね。まあそういうところも含めてちょっとリトルナイトメアっぽいっていうところはあるかもしれないんですけども、まあ結局はどういうことなんだろう。人間がいなかったんだよね、結局。人間かと思ってた人たちはみんなアンドロイドだったんで、
だからアンドロイドが支配していた世界で、その中で、まあ、おもちゃっていうのも生きていたんだけども、でもそのおもちゃも結局あの工場で作られているっぽかったんですけども、最終的にはあの謎の四年体みたいなやつをこの王様であるミスター M が乗っ取って、でおもちゃが優位な世界に変えようとしたとか、そんな感じなのかな。でも一番最後のそのエンディングのところで王様がなんか倒してたのは普通に血とか出てたからね、やっぱり人間はいるって考えた方がいいのかな。ちょっとそこら辺がね分からなかったんですけども、まあでも世界観とかそういうのはかなり素晴らしかったですね。あのグラフィック的な面でもサクッとできるね、ゲームとしても良かったんじゃないかなと思います。で一応本編、その実況の本編としては本日で最終回なんですけども、次回もう一パートだけやりたいかなと思います。まあ何をやるかというと、まあいつも通りって言ってはあれなんですが、裏側ですね、ゲームの裏側をいろいろ見ていこうかなと思います。せっかくねこんなすっごい作り込みのあるゲームなので、やっぱりちょっと裏側見てみたいですよね。なのでちょっと裏側を見て、もう一度だけこのキープアウトの世界を堪能してみようかなと思います。はい、ということで本日の動画はここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。